ダッフィー&フレンズのビューティフルレイニーデイズ。事件が起こりました。大変です、事件です。スーベニアの発表と、ダッフィー&フレンズのスターリードリームス。めちゃくちゃ転売されていたステラルーちゃんの縫い場の再販。ダッフィー&フレンズのビューティフルレイニーデイズ。このめちゃめちゃ可愛いグッズが一斉に発表されました。しかも4月7日木曜日、全部同じ日に発売になります。キャー、これどうするの。4月は出費が多くて抑え気味に行きたいところですが、特に欲しいものだけを選んでいきたいと思います。じゃあ恐ろしいですけど、新しいグッズから選んでいきましょう。すでにヤバい可愛すぎるダッフィー。ぬいぐるみコスチューム5000円、長靴と T シャツとポンチョがついているシェリーメイコスチューム5000円。ヤバいよこの可愛いワンピース。ジェラートーニコスチューム5000円、レインコートの耳が可愛すぎ。ステラルーコスチューム5000円。俺左下の部屋の中で過ごす。服も可愛いですね。ダッフィーぬいぐるみバッジ2200円、シェリーメイぬいぐるみバッジ2200円、ジェラトーニーぬいぐるみバッジ2200円、ステラルーぬいぐるみバッジ2200円、ダッフィーぬいぐるみストラップ2000円。シェリーメイぬいぐるみストラップ2000円、シェラトーニぬいぐるみストラップ2000円、ステラルーぬいぐるみストラップ2000円、クッキーアンぬいぐるみストラップ2000円、オルメルぬいぐるみストラップ2000円、ダッヒぬいぐるみ3100円。腕やカーテンにつけられるんだって。ジェラトーニぬいぐるみ3100円、これも腕やカーテンにつけられるんだよ。抱き枕6500円。ジェラトーニのこのうつ伏せスタイルがいいですね。ポストカードクリアホルダー650円。メモセット1200円。ノートセット3800円。塗り絵とかスケッチブック、ちょっと値段高いですよね。カーテン来ました、12000円。ミニーちゃんのカーテンが1万円だったから結構高いですよね。でもポイントは、ミニーちゃんのカーテンは横幅の生地が余裕が全然なかったので、今回のダッフィー&フレンズのカーテンはかなり生地を使ってるので、12000円はちょっと納得かもしれません。トートバッグ4300円。すぐなくなるショッピングバッグ770円。グラス&コースター2500円。ガラスのコップって珍しいですよね。コースターもめちゃくちゃ可愛いですね。冷水筒2200円。カルピスを入れると目立ちそうですね。トレイが26センチ、36センチの2300円です。程よい一人用のトレイでいいですね。タオル、ケット、4500円。タオルポーチ&ミニタオル2100円。キーチェーン950円。一つシークレットがあります。キーチェーンセットシークレット入り4750円。これ早く売れちゃうかな？それとも多めに作ってあるんでしょうか？チョコレート1100円。ミルクとホワイト味。カンカンが可愛いですね。クッキー900円。チョコレートクッキー5個。バニラクッキー5個。アソーテッドスイーツ1800円。
パスタスナック1300円。これは紙の容器のようです。ここまでのすべてのグッズ合計は一体いくらなのでしょうか。なんだろう、春から破産しそうです。これだけの数新発売のグッズを4月7日に発売するということは、転売屋も出てくるし、どうやってゲートに並ぶんでしょうか。4月7日アーリーチケットはディズニーシーにはありません。さらに追い打ちをかけるように、スターリードリームスのステラルーの再販、こちらはマクダックスデパートメントストアで販売。1月13日のダフィグッズを思い出しますね。でもまだこの時にはアーリーチケットが販売されていたので、転売屋を避ける方法があったのですが、4月7日ホテルを取ったとしても、転売屋は夜中0時から多分寝袋持って並ぶと思います。皆さんはどのようにグッズをゲットしますか。スーベニアはまた5時間並ぶのでしょうか。距離1会計3個までとなってますが、これ絶対並んじゃうやつですよね。ケープコットクックオフで4月7日から6月15日まで販売ですが、皆さんは4月7日、ぬいぐるみ、スーベニア、全部1日で買っちゃいますか？新ファンダブルディズニーに入会する人が多くなりそうですね。遠方にいても新グッズが買えるなら入会しても損はなさそうですが、二次元コードの読み取り、認証システムやそのカードが送られてくる期間、結構時間がかかるそうで、早めに加入しないと4月7日の新発売に間に合わない。問題なのはスーベニアがこれで買えるのでしょうか。さらに再販のスターリードリームスもオンラインでみんなが購入できるほど個数があるのでしょうか。4月7日木曜日は1月13日を超えるとんでもない日になるでしょう。ちなみに新グッズ、再販グッズ、めちゃくちゃ安く泊まれるホテル、スーベニア代を合計してみると14万くらいになっちゃうんですが、年間パスポート、ディズニーシー9万円を軽く超えてしまう金額ですね。皆さんまだ4月ですよ。12月まで8ヶ月あります。これからどれほどグッズが出るかわかりません。破産についてコメントください。それではまた次の動画で。